ッピーバースデーシルさん。なんでそんなもの持って帰ってきてんのって話。今日は武井さんにお礼をするのが目的だから。でもあいつと来たらこの年になるので貯金もしてきてないんですよ。偉い人だってもう都合の悪いこと全部隠蔽してんだからさ。ごめんなさいねシルさん、お母さんのせいなのよね。親の老後資金の方が心配になってきました。食べさせてあげたいと思う人が心の中にいる人間は何があってもやり直せます。一緒に食おう。昨日何食べた？